ではそれでは龍華選手インタビューを始めさせていただきます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。すみません、まず K1 へのこう初参戦が決まって周囲の反響っていうのはいかがでしょうか。いや、そうですね、友達とか、まあ、親とかからもやっと K1 決まったねって感じで、まあ、結構喜んでもらえててよかったです。ご本人的にはこうずっと K1 の本戦には出たいと思ってらっしゃったんですか。あ、そうですね、まあ、でもまあ、出たいなと思ってたんですけど、まだそんな実績とかもなかったんで、まあ、もうちょい勝ち重ねてから出れたなと思ってたら、その前回の試合で KO してオファーもらったんで、ありがたかったです。まあ、デビュー戦でこう負けてから、その後ずっとこう連勝でこう来てるんですけれども、はい、これまでのこうご自分のこうプロとしてのキャリアっていうのをこうどのように思われてますか。順調に来てるのか、それとももっとできたかなという。まあ、もっとできたと思いますね。やっぱりそのデビュー戦落としたのが結構、そのデビュー戦なかったら、まあ、今無敗なんで、そう考えたらそのデビュー戦の負けが結構痛いなと思いますね。うん、まだまだこう自分のこの力を出し切れてないというか、物足りないなみたいなところもあるんですか。あ、そうですね、試合とかでも全然まだまだ練習でやってるような動きとかもできないんで、まあ、もっと練習でやってる動きができればもっと完璧にどんな相手も勝てると思うんで、そうですね、もっと練習でやってる動きを出せるようにしたいなと思います。ご自分の今のこのファイトスタイルの持ち味は、こう自分で見てこうどこだと思ってらっしゃいますか。そうですね、まあ、自分はやっぱり、まあ、蹴りが得意なんで、蹴りから、まあ、つないでいく感じのファイトスタイルなんで、それが持ち味だと思いますね。わかりました。で改めてなんですけれども、対戦相手の印象を教えていただきたいんですか。まあ、対戦、そうですね、まあ、自分が今までやってきた中で、まあ、強い方の選手だとは思うんですけど、まあ、実際朝日選手からもダウンは取ってますし、まあ、でも普通にやってれば自分の方が全然強いんで、まあ、全然多分、まあ、KO で終わるんじゃないですかね、普通に、はい、警戒するところとか注意するところ、そういうのはあんまり見当たらないっていう感じですか。特にはないと思います。K1DX とかその YouTube とかのこう言動を見ててどのように思われますか。いや、まあ、痛いですよね。痛い。そんなホストなんかにおらってないで、もっとプロ相手とかに、まあ、なんていうんですかね、行った方がいいと思いますね。やっぱりホスト相手にあんなオラオラしててもしょうがないじゃないですか。一般人なんで、相手はもっとプロに行った方がいいと思います。昨日公開練習をやられて、でその中でなんかムカついたとか、その記者会見でいちびってるのはダサいみたいなことをおっしゃったらしいんですけれども、はい、それについてどのように思いますか。いや、なんか記者会見で言い返してこなかったのに、そんな公開練習とかで言われても、その目の前で行ってるところ行ってほしいですね。普通にそんな自分がいないところで言われても、自分やっぱ何も言い返せないじゃないですか。だからそんな公開練習ムカついたって言われても、
記者会見でもっと言ってくれればよかったなと思いますね。その方で言えよってことですよね。こうやっていろいろ言われてきましたけれども、それは気に しない方ですか、それとも内心ムカついてる方ですか。いや、ムカつきますね。なんか最後会見の時の最後に倒れちゃうから頑張ってって書いたんですけど、ぶっちゃけそれも自分結構ムカついてましたし、逆に倒れちゃうのは、まあ、どっちと思ったんで、全然そうです。で向こうはこの第一試合でこう火付け役になりたいというふうに言ってらっしゃるんですけれども、はい、リカ選手的にはこうどのように、まあ、いいんじゃないですかね。第一試合、第一試合で、はい、まあ、自分が倒して一気に盛り上げて、そこからまあ試合の流れを作っていけたらいいなと思います。まあ、火付くにしても自分がこういい勝ち方でっていう。そうですね、自分がいい勝ち方で。ちなみにこう理想とする決着って考えてますか。理想とするどうやって終わらせたい。まあ、パデに KO できたら一番いいんじゃないですかね。判定だと、まあ、判定の勝ちもいいと思うんですけど、やっぱ見てるお客さんたちからしたら KO が一番いいと思うんで、そこはやっぱ倒したいですね。特にこういろいろ言われてる中で、そういう鬱憤を全部ぶちまけたいみたいなのもあります。まあ、ぶちまけたいっていうのはないですけど、まあ、普通に なんていうんですかね、自分の方が強いんで全然気にしてないです。ではこう2021年をこう何を目標にしてこう戦っていこうと思いました。そうです、今年はやっぱ無敗で終われたんで、まあ、来年とりあえず一発目ケージフェスタ勝って、来年はまあベルトを目指して頑張っていきたいと思います。こうベルトにこう絡んでいけそうな手応えとかっていうのはつかめてますか。まあ、でも自分今ずっと勝ってるんで、甲子園も2連覇しましたし、今回のケースフェスタでいい勝ち方すれば全然あると思います。それでは最後にファンの皆様に向けてメッセージをお願いいたします。初の K1 なんですけど、まあ、初めて自分のことを見るお客さんとか見ると思うんですけど、まあ、自分の名前覚えてもらえるように、ひろき選手を絶対 KO で倒すんで、ぜひ応援お願いします。